皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、この冬おすすめのお肌が白く見えて透明感のあるヘアカラーを実際に僕のお客様の施術工程をお見せしながら解説していきたいと思います。はい、ということでお客様のまず髪質なんですけども、少しね柔らかめの髪質、ちょっとね絡まり、毛先だったり中間に絡まりがあって、で中間のね退色してる部分も少しオレンジ味が出やすいような状態で、毛先はヘアアイロンとかも使うのでちょっと黄色く抜けちゃってるような状態です。パサつきとね、やっぱりこう引っかかりだったり絡まりが気になると、あとねやっぱり退色がやっぱり早いっていうことだったので、それをね、改善していこうと思います。で実際に冬らしいねヘアカラーをちょっとしていきたいということだったので、最近僕が推しているちょっとスモーキーな感じ、ほんのり緑マットがかってるようなヘアカラーに少しツヤ感をプラスしてやるような、スモーキーカラーを最近提案しております。お肌もね少し白く見えるような配色で作っております。で少し色味に濁りをちょっとつけて、で少し色味もくすむような感じ でそうすることによって退色した時のこう黄色くなったギラつきが若干抑えれるように狙って作ってます。何の色味を入れてるかというと、マットベースの色味とほんのりブルーの色味、あとはイエローマットも少し混ぜて、でオレンジも少しだけ入れて、で全体的にはこういう風な配色でやってるんですけど、バランスを見ながらその部分部分に合わせて、色をね、塗り分けながらカラーをしていっています。で実際に塗り終わって15分ぐらい放置すると、ちょっとね色味が少し出てくるような状態なので、このぐらい色味が入ったら流していこうと思います。実際にね、シャンプーしていくんですけど、今回はねシャンプーはオラプレックスのナンバー4ボンドメンテナンスのシャンプーを使っていきます。色味をねあんまりこう落とさないように優しく洗い上げるようなシャンプーになります。で実際にこれでしっかりと乾かして、で乾いた状態光に熱かせると、こんな感じで少しね、スモーキーがかった、マットベースのカラーで透明感とねツヤ感がしっかり出てるかなと思います。では次にね実際にヘアカットしていくんですけど、ロングのお客様なので、毛先のね絡まりだったりとか引っかかりが結構気になるということだったので、基本ね、僕は、毛先をドライカットで切っていきます。なぜかというとね、癖だったりとかその方の髪質だったりとかそういったものをちょっと考慮して切っていきたいので、実際にドライカットでやっていくのが結構多いです。で毛先を2センチぐらいを切らしていただいて、でなるべく今回は重めに、カットしています。冬なのでね、あんまり動きをつけないで、どちらかといったらこう乾燥だったりとかパサつきが気になる方はこう重くしてちょっとツヤっとするようなまとまりがあるような印象でカットしていきたいので、そういう風に切っています。でね、前髪の部分もご自分でね切られたみたいなので、しっかりとねこう幅調整だったりとか毛先のねバランスを整えながら切っていってます。で根元のこの割れ目の部分ですねを、解き方っていうハサミがあるんですけど、どちらかというと生え癖矯正みたいな感じで、やっぱりねトップの部分って結構割れやすかったりもするので、その部分をね、しっかりと生え癖矯正として、今やっていってます。やっぱりね、根元にねこう、油分だったりとか、汚れだったりとかシャンプーしても取れない部分が結構あったりとか、あとはね、根元にねこう櫛で溶かしても取れない絡まりみたいなのがある、この2つをねしっかりと除去していくことによって根元がね割れ
ないようなふんわりとした、ボリューム感があるようなヘアスタイルになっています。これで調節をしています。はい、ということでこんな感じでツヤツヤな柔らかい感じで、お肌が綺麗に見えるような仕上がりになりました。結構ね、まあ、ヘアカラー、カット、トリートメントでここまでね結構ツヤな感じになって、でこのお客様はねそこまでめちゃくちゃ癖はないんですけど、これは本当にドライヤーで少しだけブラシを入れた感じでスタイリングをしています。それだけで結構これぐらいのツヤ感が出るかなと思いますので、このねヘアカラーだったりとかちょっと気になる方はぜひね、まあ、美容室に行かれる際に、まあ、カウンセリングの際にちょっと見せていただけたら、まあ、美容師さんにもね、同じ色に再現してもらえるかなと思いますので、よかったら参考にしてみてください。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。